怖い怖い怖い。やりましょうか。こんにちは、はじめ社長と弟です。はい、お帰りなさいませ。どうでしたか、留学は。でもすごい楽しかったよ。オーストラリアっしょ。うん、え、勝った勝った。うん。というわけで久しぶりに弟が遊びに来ているのですが、で今まさきがもうすぐ来るんですけども、会いたいんだって。結構仲良くさせてもらってたっしょ。だからなんか久しぶりに顔見たいっつってて、今から会いに来るんですけども、まあそんな簡単に行かせませんよと。まあそう一筋縄で俺ん家に入れると思ったら大間違いだ。というわけで今から普通に多分まさきが入ってくるんですけども、喧嘩しようや。兄弟の喧嘩って結構ガチだと思うんですよ。怖くない？実際他者が踏み込んでいい問題じゃないような気がして、だから実際に今回それを2人で起こしてみて、彼はどうするのか。なかなか兄弟でドッキリすることもないからっていう感じなんで、ちょっと珍しく兄弟と協力してドッキリをしていこうと思います。怒れる？喧嘩できる？いや、いけるよ、多分いける。一回やってみるね。おわっ、ふざけんな、ふざけんなって。いや、でも笑ったら負けたからね、この喧嘩。笑っちゃ負けなんで、ふざけんな。おい、おい、おい、ら下行くから。おいらのカメラが壊されたっていう設定で、下でお前さっき撮ってたっしょって言うから、マジで撮れねえじゃん動画みたいな感じで行くから。いや、お前が落としたよっていう感じで、カメラが壊れてちょっと責任のなすり合いみたいなことになって、気づいたら大喧嘩になるっていう設定で行きましょう。では行こう。あ、もしもし。あ、お久しぶりです。さてと、さてと、まさき出るしようぜ。え、マジで俺リヒーローなんで持ってこんねんよ。それやらかしてるね。なんかはじめくんに髪伸ばしといてって言っといてって言うから。いや、これ絶対強いじゃん。強い。最初はグー、ザキン、オネスト先行で。はい、ストライクチェンジ。俺がチェンジとザキン行こうか。よしよしよし。俺めっちゃインフィニティ対策してたのに、今インフィニティ対策してる。知ってくるパン。どうやっていいのか。いいよ。これもう結構えぐいですよ。それ強いよね。最初はグッチ。はい、というわけで今多分上でデュエルしてると思うんですけども、このカメラが壊れた設定で突撃してやろうと思います。いくぜ。お前さっきさ、カメラ落とさんかった。うん、一回下でつかないんだけど、これ。え、結構困るんですけど、明日東京だから。明日東京？明日東京。ガチヤバスじゃん。え、でも他のやつあるっしょ。いや、一眼で撮りたかった、明日は。でもいや、さっき落としたよね。うん、一回は。マジ？え、ほんま動かんの？動かんよ。マジ？お前さ、なんか落とせたとか言ったじゃん、さっきカメラ系は、割と、はい、どうするこれ。いや、でもなんとかならんの。いや、こっちじゃないと無理でしょ。多分普通のビデオカメラでもいいって言うから、質が悪いから。どうするべきか。いや、俺に言われても。いや、落としたの思い出でしょ、下で。まあ、うん、どうすんのこれ、まず。いや、でも落としたのに、言うたら。いや、落とすってはそうだけど、落としたのって言ったじゃん、先に。まあ、いや、でも、いや、それは俺、悪くない。お前だろ、普通に。じゃあ、次だろ。なんで？だ、お前落としたのこれ。なんで蹴ったの？蹴るもんちゃうよ。ふざけんな。ほんま。ちょっと待って、逃げんなよ。なんて、謝れ、とりあえず。今お前が壊したの。なんで俺ないよ。
だお前に聞くんだよ。じゃ落としたらお前じゃんでも。いやいや、自分のもんが自分で管理しろって。頭悪いんじゃないんか、お前。お逃げんなよ、お前。でも帰るのさすがに無理。バーカバーカって。おい、デッキ持って帰れよ。いや、俺が開けたんでしょ。返せ、返さないよ。いいよ、そんぐらいいいよ、別に。すいません。お前、マジどうすんのこれ。でも帰るとかそういうのじゃなくて、結構マジで。いや、注意したからってさ、全部そう、いいわけじゃないのよ。でも、お前に火はあるでしょ、少なくとも。少しは、少しだけ。じゃあ謝るよ、すぐ今。いや、でも、前蹴ったやん、あの後。なんで蹴ったの意味わからんねんけど。暴力は違くない？それはちゃうやん。いや、その後俺も蹴ったよな。やってること同じだよ。やったからやったよ。一応火はお前にあるから。はぁ、てかもう帰っていい？無理にいいんけど。なんなの。謝る、とりあえず。謝る。それはちゃうわ。なんだよ。よって。いや、やられたよ、言うたら。ね、それは始まるじゃん、またっていう、OK です。ありがとうございます。もう、俺が来るよ。ドキュー出してこー来たのか。いや、でも弟さんになると違うのかと思って。でしょ、ちょっとガチか。そう、そういうことや、そういうことや。これが、あ、やばい。やばい、やばい。